はちゃんママ今日寝坊しちゃった。ごめん。怒ってる？明日もいいお天気だから公園行こうねって約束したのにな。起きたら朝やった。それ朝やろ。握手。ごめんなさい。遊びに行こう、はっちゃん。仲直りして遊びに行こう。あかんの？怒ってんの？ごめん、ハチごめん、八山さんごめん、もうせえへんから。ちょっと、寝てる。